That's nice. 最初、料金券、お支払いいただいた証明書ですね。カードのお返しになります。補助券も出しているので一緒に渡しますね。萩岡和弘様の名前で沖縄最終目的地をお扱いしています。三谷翔様の搭乗券10時25分発沖縄行き62番搭乗口で、ちょっとこの後梱包してお預かりしますね。お願いします。バイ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 、また後でね。東京券もらってはったで今渡してたよ。いやもうそれ